はい、どうもこんにちは。今回はですね、バトルスピリッツの題名の通りデッキに絶対入れたいカードを紹介します。はい、早速いきましょう。まずは総力ランプ。こいつはメインの効果で2枚ドロー、バースト効果と組み合わせればさらに2枚ドロー、合計で4枚ドローが可能です。はい、次いきましょう。絶好標準。絶好標準、こいつはフラッシュ効果で、まずはサイレントウォールみたいな効果を持ちますね。で、バースト効果でライフ減少後ボイドから1コアをライフに置きます。こいつは絶対必要です。3枚入れましょう。ノーザンベアード、こいつはレベル12のブロック時効果、ボイドから1コアをこのスピリット上に置きます。はい、コアを1個置いとくだけでブロックした状態になるとレベル2になりますね。こいつは絶対必要です。次はサラマントルですね。こいつはレベル2、3のアタック時効果でデッキからカード1枚ドローします。インビジブルクロック、こいつはスピリットを1体選んで、そのスピリットはこのターン中ブロックされないという効果を持ちます。こいつは最後の逆転の1手に使えますね。はい、次はですね、ブレイブです。ブレイブで一番入れたいカードといえばフェニックキャンですね。召喚時効果で BP4000 以下の相手スピリット2体、または BP4000 以下の相手スピリット1体と相手のネクサス1つを破壊します。で、ブレイブ条件はコスト3以上、そしてブレイブアタック時効果激突です。こいつは強いです。コスト5です。まあ、あとはまあ高コストスピリットですとシャインブレイザーですね。こいつは BP8000 以上の相手スピリットを破壊したとき、破壊したスピリット1体につき、相手ライフの1コアをリザーブに置きます。まあこんなもんですかね。ブレイブはまだいっぱいあるんですけど、また今回はちょっと時間がないので、次回紹介したいと思います。ではまた。